こたびの戦ご活躍誠に見事でござった。しかし世は広く果てない。そなたほどではないにせよ、この乱世には優れた将が数多くござる。だがその多くは世に知られず、その生き様を誰にも称えられぬまま散っていく。なんとも無念ではござらぬか。同じこの乱世に生まれ生きた者として、わしは思うのです。すべての者の二つの性が世に知られ末永く伝えられればよいのに、と。その言葉待っておりました。その腕を見込んで頼みたい。この日の元をあまねく旅し、物の二つの性を書に記してみる気はござらぬか。確かにその助けにもなりましょう。だがわしはそなたが思うより欲が不幸ござってな。わしの野望は今この時代の天下のみにあらず、すなわち後世に生きる人々の心にあり、この乱世の将の生き様が後世の人々の心を動かし、後世に太平の良き世を作る礎となる。一個の人間としてその誇りにこそ心惹かれませぬか。そなたの瞳は一点の曇りもなく澄んでおります。将来の真の心を知り記すことができましょうぞ。包囲も突破する。それが天下の大泥棒。待て、貴様何者だ。おえおえおえ、逃がしてたまるか。何や想像しいこと。うちが助けてあげます。
気迫で進む。撃ち取ったり。おかげで本助かりました。全国のものの符を書に記す流浪の旅の途中なんどして。いやん素敵、うちもご一緒しとす。ちょいと待った、てめえとお国さんを二人っきりにゃさせぬ。ごえもん様も仲間に。武蔵すごい切りっぷりだ。ふざけたこと言ってんじゃねも切りたくなってきた。敵将撃ち取ったり。次も楽しませてくれるかな。撃ち取ったぞ。
じゃあ君は猿方の命で書を編纂する旅をしてるんだね。お前自身は何を目指してるんだ。書の編纂は与えられた目標だろ。お前自身の目標ってやつをちゃんと持っといた方がいい。一個のもののふとして何を目指しどうなりたいのか、その明確な像も含めてな。おう、志はでかい方がいい。で、いずれ君自身がその書に名を残せるくらいになれたらいいよね。そのためなら僕らも協力を惜しまないよ。ね、武蔵。待ちに待った出番でい。いらっしゃいませ。一角のもののふになりたいというその熱意、何の道を志すのかな。その攻め落とせ。持てる力を尽くせ。撤去点を制圧する。我がこうにしてくれるわ。押してまいる。さあ、かかってこい。
くれるわ。ここは引くぞ。なんと見事な。向こう限りなし。撃ち取ったぞ。あんたと一緒だ。嬉しいね。いつにも増して燃えるってもんや。天衣無縫の雲よ、火の風に乗り縦横無尽に暴れ回れ。後から来て目立とうってか。せこいぜ。この気迫で進む。知らずね。
俺が力を貸してやる。
敵将を討ち取ったり。ここは譲れない。いざ参る。様の活躍見てけ。俺様ほどじゃねえがよ。大活躍、大活躍。ようよう、このまんじゅう古かったぜ。おかげで俺様腹ピーピーじゃねえか。いいがかりだね。いい加減なこと言うとお上に訴えるぞ。悪徳まんじゅうや、古い商品で騙して儲けてるってこちとらには確かな証拠もあるんだぜ。
これに懲りたら、まっとうな商売しやがれ。わかったな。義賊活動お疲れさん。さすが俺様の仲間、いい芝居だったぜ。進行を許すな。守りを固めよ。味方を救出する。撃ち取ったり。
討ち取ったり。あれな、俺も負けてはいられない。お前もここまでだ。覚悟せよ。やるな。ま、俺様ほどじゃねえがよ。撃ち取ったぞ。敵将、撃ち取ったぞ。無茶をさせたな。すまん。やるな。ま、俺様ほどじゃねえがよ。すみません、倒させてください。撃ち取ったぞ。これで一段落か。ずいぶん荒れているな。だがその梅はまずい。父上が気に入っておられるのだ。まあそう言えないこともないな。案外父上のお気に召すかもしれない。それにしてもお前らしくないな。私でよければ話を聞こう。悔しいと思えるのは伸びしろのある証拠だ。木に当たるより鍛錬するといい。雪村のようにな。いらっしゃいませ。珍しい品を入荷していますよ。毎度ありがとうございます。毎度ありがとう。
すまないが、奪わせてもらう。撤去でも制圧する。やるな。
俺様ほどじゃねえがよ。不動の山のごとく守ろうか。味方を消させて。旅の目標は制圧よ。無茶をさせたな。すまない。いざ入らん。敵将討ち取ったり。不足なし。参る。戦なき地平を見るため、あなたを斬る。
この気迫で進む。もう負けてはいられない。よくながらそなたに尽くそう。
私の負けだ。やはり強いな、雪村。兄上、もう一勝負。すまない、そろそろ行かなければ。この後父上に従って領内を視察することになっている。見ていたのか、雪村は日に日に強くなっていく。悔しい。そう、確かに悔しかったな、子供の頃は。それを誇らしく思うようになったのはいつからだろう。私は弟の手本にはなれない。その分、弟が存分に槍を震えるよう支えたいと思っている。お前にも弟や妹がいるのか？やはりな。こんなことを言っては迷惑だろうが、お前のことも雪村同様支えたくなる。兄の佐賀だな。私は雪村とは義で結ばれた同志だ。雪村の人となりが気になるか？教えてやろう。それ！はっ！恐るべき集中力だろう。それが雪村だ。ま、実生活ではそれが天然となって出ることも多いが。これは、お会いできて光栄です。何のお話をなさっていたのですか？父や兄によく言われます。お前は天然だと。どうやらあなたは天然がお好きなようですね。これからも末永くお付き合いのほど。失礼。いらっしゃいませ。